マティーン僕の新たな愛車こちらです。おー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 のいわゆるお値段だいたい前回も言ってたんですよ、その話で映画公開になるっていう時に厳しいんですよ奥さん以外にもたくさんいたんですって。あれ、ちょっと一緒。やめなさい、やめなさい今日もみんなでシネマティーク。どうも映画コメンテーター有村昆です。今回もですね、芸能人の愛車スペシャルということで、前回ハンバーグ師匠すごかったですね。アメリカンな車でしたけども、今回はですね、イギリス、ちょっと英国紳士のとある車を最近買ったと入手しましてですね、早速ゲストお招きしたいと思います。中尾明義さんです。お願いします。シネマティークお無沙汰してます。いやいや、よし、しばらく自粛しておりましたいやでも嬉しいです。いやいやいや、帰りなさいませ。いやいや、チャンネル登録もうあと1万いったらあれ大台乗りますよね。60万人間近ぐらい。そうですよ ね、やっぱ車、どっちかっていうと僕アメ車のイメージ強かったんですけど、はい、アメ車じゃないもの買ったっても聞いたんですけど。そうなんですよ、最近ちょっと早速僕今日見に来たんですけど、中尾さんからもバーンと振っていただいてよろしいでしょうか、はい、僕の新たな愛車こちらです。ランドローバー2連打。もうなんかツルツルしてる。そうなんですよ、新しいんですよ。かっこいいな。現行モデル、現行モデルで、しかもなんか200台限定かなんかで。そうなんですね、このパック自体は200台限定で、はい、僕リセール大好きなんですけど、はい、これ限定車出ると、はい、リセール強いですよね。リセールですよ。そう、リセール大好きなの。ぶっちゃけ買い値のいわゆるお値段だいたい車両価格1200。はあ、高いな。そうなんですよね。1200って人生最高額の車。はい。おお。クーダがそうですね、1000いかないぐらい。はいはいはい。このホイールでかいな。色も限定車ようなんだ、はい、なるほど。そしてこのやっぱりディフェンダーのこれは何、これまた空気穴みたいな。まあそうですね。はあ、なんかファミリーカーって感じよね。いわゆるその男が乗る車でもあり、はい、家族がこう一緒にドンドン。あとはちょっとチェック、これでいろいろ見ていきましょうね。うわー、なんかこれ全体的に四角っぽい感じだな。これこの辺がね、テールは独特ですよ ね、この四角っていうのは。これは何、ウインカー。ウインカーっすね。おー、これあとさ、これって何なの。これこれは一般に牽引とかするような。牽引とかか。はあ、うん、そしてこれがまたタイヤ。なんかこの辺もやっぱりちょっと G クラスの、そうです、ね、ゲレンデっぽい感じ。この辺もなんか限定のこのカラー。へえー、そうなんだ、なるほど。まあなんかでも綺麗、なんかね、まだ新車ほやほやっていう感じ。すごく車高も高くて、やっぱこのカクカクしてる感じがいいっすね。最近ね、どうしても空力考えるとやっぱ丸くなっていくじゃないですか、車って。こういう四角い車って珍しいね。なんかキャンプ行きたくなりますね。そう、キャンプ行ったんですよ。行ってないんです。行ってない。次キャンプグッズを、キャンプグッズのアンケートとかいただけない。やらしいや。やらしいよ本当に。これだったらさ、3列目潰せばだってあれでしょ。ちょっとこれ開けてもらってもいいですか。全然全然。これはだから3列シート潰すとこれだけ使える。はい。はあ。結構これ天井も高いし詰めますね。そうなんですよ。この辺の。おお、何それ。小窓とかも、なんか、なんだろうこれって感じじゃないですか。本当だ、これ見たことない。これ何だろう、多分星を見るためです。いやー、なるほど、はい、これさ、バーンって潰したらさ、家族でさ、みんなここでちょっと寝てキャンピングカーみたいな感じで。そうですね、使えるよ ね、いいですか。じゃあ、おお、扉が太いな。これなんか座席もかっこいいね、なんとなく。んで、意外と後部座席広いんですよね、うん。あー、これリセール強いやつだよね、これね。そうですね、このつけた方がいいですね、これ10万円だったら。そう、絶対。僕はもともとこうやって。何これ、後ろまで行くんだ、これ、結構。はぁ、い、これ実際さ、そのアメ車と、いわゆるこう、パラクーダじゃない、バラクーダ。バラクーダ。クーダ、はい、クーダ。クーダとかと比べて、実際まあ、50年ぐらい差の開きがあるわけじゃないですか。はい、どう？もう、全く違いますね。え、何が違う。乗り心地で言ったらもう最高ですよ、やっぱり、ね。やっぱ足回りがもう全然違うし、もちろん四輪だもんね、うん、はい。僕首ヘルニアになっちゃって、首の負担とかも圧倒的に少ないです。それでも今もう全然クーダーバリバリ乗ってますけど。なんか面白い機能とかってないですか。本当に変わった機能ないんですよね。冷蔵庫冷蔵庫冷蔵庫ついてんの。冷蔵庫、はい。わ、すごい。見えるぐらいの。
あ、これ何、冷蔵庫なんだ、はあ、はぁ、冷蔵庫、はいはいはい、まあ、ちょっとした飲み物は冷やしとけるぐらいな。いやー、あとさ、ここがでかい、このセンターコンソールの幅が大きいね。もう子供はあれですか、チャイルドシートがもう卒業しました。もう卒業なんで、じゃあもう普通に乗れますね。シートベルトして乗って、いやー、いいじゃないですか。そうなんですよ。ということで、じゃあね、早速外装内装チェック終わったということで、はい、今からドライブに行きたいと思います。はい、お願いします。はい、ということで、じゃあ早速出発します。じゃあ行ってきます。家族で早くいろいろ遊びに行きたいところ、ね、そうなんですよね。これからの季節いいですよ ね、 ね。いいと思う。え、もうホリプロ歴って何年ですか？18年。はあ、すごいな。じゃあ僕よりも多いですよ、年数的に。ああ、まあ僕14年か15年ぐらいです。お子さんいくつでしたっけ？4歳。4歳か。一人でってわけじゃないにしても、うんうん、まあでも基本的にはまあシングルバーガーですよね、うんうん、大変ですよね、それ。いや、シングル大変ですね。今日もだから朝子供保育園送って、からこっち来てみたいな、うん、今ってさ、どっちがお迎えとか行ったの？もう小学校なんで。あ、じゃあもう大丈夫か。自分で帰ってくるし、うんうん、まあ多少の留守番もしますし、うん、どうですか、この1年はどんな感じの1年だったんですか？この1年はでも本当に、忙しくさせていただいたなっていう感じで、うんうん、まあ、ドラマもやれましたし、うん、映画も出させていただきましたし、なんか本当にそれこそ YouTube もそうですけど、 YouTube も伸びてるもんな。ちょっとやりたいことは全てやれてる。なんか今度映画出る時とかぜひ、なんか僕ちょっとプロモーションしっかりやるんで。前回言ってたんですよ、その話で。映画公開になるっていう時に禁止されてそういうことだ。それでこんだけ時間経っちゃったみたいな、はい、あ、そうなんです。またね、まだ情報公開なんですけど、はいはいはい、公開する予定の作品あったりするので、その時はぜひぜひちょっとお願いします。でもね、本当僕ね、この車の企画、やっぱ、まあ、自分が車好きなんで、はい、その人がどういう車乗ってるのかってやっぱめちゃくちゃ気になるわけですよ、はいはいはい、で今までね、まあ、ハンバーグ師匠はやっぱアメ車、はい、クライスラーかな、原田龍二さんもやったんですよ。あ、そうなんですか。あの 4WD の次の車ありました、ね、ありましたでしょ、はい、馬力の少ない車になってましたねで中尾くんは今回ディフェンダーじゃないですか、はい、ランドローバー。やっぱりね、車ってね、ほんとその人がにじみ出るなと思いました。うん、なんか自分の分身みたいなさ、そうですね、なんか感じ。まあ表現する一つのツールですしね、なんかね、車がね、はい、人を表すとするならば、これ来ました、アリコンの好きな映画を教えてくださいのコーナーです。おー、これね、はい、やっぱ中尾明義という男のですね、はい、やっぱり半生が好きな映画に絶対にじみ出ると思うんですよ。僕はもうボロ泣きしたのはチャンプ。おお、いいいい、ジョンボイト、ジョンボイト、はい、やってから見て、はいはい、ちょっと本当にボロ泣きしましたね。まあ、すごく母親におすすめす、はいはい、されて、うん、母親のおすすめなんて大丈夫かなと思ったんですけど、ボロ泣きでしたね。しかもジョン・ボイトさんってボクサーやったお父さん、はいはい、アンジェリーナ・ジョリーの実の父親なんですよね。ああ、そうなんだ。で、はい、アンジェリーナ・ジョリーと今絶縁してるんですよ。あんないい絵が出てるお父さん役で、チャンプがアンジェリーナ実の娘、これがまたね、ジョン・ボイトがね、めちゃくちゃモテるから、はい、草以外にもたくさんいたんですって。アリコさんと一緒です。やめなさい、やめなさい。あとは、まあ僕、デンジェル・ワシントンが好きで、好きになったきっかけがトレーニングデイ。うわー、トレーニングデイ。もうかっこよすぎて、はい、なんか、うわーって、まあその映画の話とかよりも、なんかもう、なんてかっこいいんだって思ったのは、きっかけですね。いいね、なんかやっぱりさ、武骨なの好き？僕割とそうだった。チャンプとかトレーニングデイとか。いつも笑ってるし、なんかヘラヘラしてるから、意外とそう思われないんですけど、そういう話、はい、男臭い方が好きかもしれないですね。あとラスト1本で、その2本を踏まえた上で、はい、僕がちょっと当てていいですかね、はい、きっとこれ今の2本だったらこれも好きなんじゃないかってやつ。じゃあ見てなかったら見た方がいいっていうことですね。ああ、ということですね、はいはい、一応映画は専門なんで、はい、なんかセクシー映画、はい、ずっと禁止に入られましたね。あ、そうそうそう、あれがまたタイミングの悪いことにねあれラスト動画になっちゃってそうそうなんです。あれ2万回ぐらい回ったけど、まあコメントが荒れる荒れる。そうなんですよね、まあ、そんなこともありましてですね、ちょっとレインボーブリッジでございますね。あ、そうですね。ああ、気持ちいい。うわ、見てこれ、めっちゃ気持ちいい。わあ、気持ちいいな。
ますね、なんか。3本目いきます、はい、レオナルド・ディカプリオ主演のディパーテッド。見てるかもな。ちなみに見てないってことだったんで、はい、もう1本だけあげるとちょっとこれっていうのがあります。もう最近見て一番良かったのはハウス・オブ・グッチですね。おお、レディー・ガガ、はい、レディー・ガガ、いいね、まあ、キャスト豪華だったんで、うん、映画としては面白かったんですよね。最近でも僕サウナにハマってました。僕もサウナ好きです。ちょっと待って、マジで、はい、結構週 2,3 回ぐらい行ってます。週1ぐらいですかね。お、先週とかは週3ぐらいは。どこ行くんですか基本は。そのホームサウナというか。俺もね、自宅に作っちゃったのね、サウナ。え、屋上に。だから子供と一緒によくやってるよ、そのジャグジーも。さあ、こちらゲートブリッジが見えてまいりましたね。いやー気持ちいい。左に東京一望っすね。右側がおそらくこれ木更津とかそっちの方になってるんだろうな。そうですね。あー、でもなんかね、師匠がねここも大好きなのよ。とにかく師匠よくバイクでも僕師匠とここ走ったんじゃないかな。あー、覚えてますこれ、はい、いやー、でも新車でドライブやっぱ気持ちいいでしょうね。いいですよ。あー、やっぱ優秀だな。俺一番びっくりしたのがさ、水深90m、あ、90m じゃない、90cm でも全然走るっていうのすごいね。入っていけるっていうのはすごいですよね。これね、右の方の車線にいるとね、今度 U ターンできて、もうそのままバックできるんで、帰りが、はい、さあ、ということでですね、ドライブお疲れ様でした。お疲れ様でした。まあ、ほぼサウナの話してる。とりあえず好きな映画3つと、サウナの話。ちゃんと映画の話やってます。庄司の件とかですね、もろもろに関してはですね、中尾さんのチャンネルで、なんかあれでしょ、いろいろやる企画。ちょっと根掘り葉掘り、はい、今日は。私はもう何も隠すことないんでね、しっかりとお話しさせていただきます。よろしくお願いします。ね、ということで、ぜひ概要欄に中尾さんのリンク貼ってますんで、ぜひぜひお願いいたします。お願いします。はい、それでは次回もみんなでシネマティーク、ありがとうございました。